マジで？スッキリの番組で言ってたの？ってノートに書いたの。でも全然あり得るよな、森保さん。それをなんか、嘘？試合中ノートにメモを取る姿が中継に映る話題にもなった森保監督。その中身について試合の中で、堂安シュート決めたとか、三笘ギリギリ頑張ってクロス上げたとか、守備で吉田麻也いいクリアしたみたいなこと書いて、それが多ければチームの問題点であったり、後半とか、次の試合に向けて使っていこうということで、自分の整理とコーチとすり合わせて意見が一致したときには、チームの課題ということで選手に伝えました。ああ、試合で起こったことと、あとはミーティングで話すこととかももちろん書いてます。僕が知ってる話で言うと、戦術的な話はしてるって言うけど、その戦術的な話の内容が薄くて、選手たち的にはしてる感じになってないっていう。で、直前で選手たちのそういう戦術的な話が活発に、これじゃやばいっつって行われてるって言ったっていうのが、まあそれがアメリカ戦以降の話なんでしょうね。うん。本当ですね、これね。だからもう本当に当たってるでしょ。ないんじゃないよ。薄いんよ、森保ジャパンは。森保ジャパンって言うとかわいそうだね、選手。森保監督は。森保さんは戦術ないんじゃない？ずっと言ってるけど。薄いの。うん。でも、薄いことによる、プラスは選手が自分たちで濃さを出そうって言って頑張ったっていう、よかったねって感じですよ。でもそれを、まあね、まあ、自称賢い人たちは、それを、あえて仕組んだみたいなね。お疲れ様ですって感じですよね。貫いた自分束の間のキング。